ついにうちらもやめなきゃいけなくなったのか。潮炊きか。次探すか。じゃあこんな姿勢で申し訳ないけど、ちょっと皆さんにね、一点悲しい報告があります。先日あげたハンターハンター一番くじの動画、こちらね、お気づきの方もいらっしゃると思いますが、絶対ない。僕は一番くじを引退するということではなくて、あのね、一応ゼノプロ一番くじの動画上げるたびに概要欄にその一番くじの URL を貼ってるわけ。まあ、一応こういう一番くじ引いてますよっていうのをみんなに知ってもらいたいのと、ラインナップのね、画像を動画に載せることができないので。一番くじは特に厳しいんだよね。そうですよ、くじサイトの中から。注釈に書いてあるからね、無断転載絶対するなしてあるから、配慮の一つとしてね、僕らは画像を掲載しないっていう選択肢を取る代わりに、概要欄のリンクからみんなが気になった場合は、そう、ラインナップ確認してねっていう手法を取らせていただいてるんですが、 GA つい先日、いや昨日、とあるメールが YouTube から届きました。 YouTube はお客様のコンテンツを削除しました。画像も乗っけてない。一番くじのことを自分たちで買って開封しているだけ。なんと引っかかったコンテンツ理由は詐欺、フィッシング。一応何が違反警告として指摘されたかっていうと、良かれと思ってですよ、画像をその一番くじさんは載せないでくださいって記載してあるから、まあ、URL だけでもね、まあ、一番くじさんにとっても若干こうウィンな部分はあるじゃんね、多少はね、分からずね、と思って、でこちらも大げさですけど、まあ、URL 載せてたのよね、一番くじの公式サイトはこちらって。でそしたらその一番くじの URL が YouTube 君から判定した結果、詐欺のリンクらしい。スパム、詐欺行為、詐欺に関するポリシーおーいとして判断されたらしい。なんでこっち利用規約守ったら利用規約違反になんだよ、バカ野郎。本当に意味わかんねんだよな、バカ野郎が。でまあこういうのね、再審査ができるから一応再審査請求しようと思ったんだけど、なんだけどなぜか再審査できず。あ、でこれね、皆さん、いや私動画見えてるよって方もいらっしゃると思います現在、うん、違うんです、違うんだよ。 YouTube から削除されたのは動画じゃなくて概要欄のその URL だけなんだよ。それ初めて見たー。 YouTube やらないでやってきて初めてのーできたと。本当に意味わかんない。だからリンクのとこに警告って出てて、ね、削除されましたって初めて見た。お客様はこれを詐欺と認識していないかもしれないので、概要欄だけ消しておきましたみたいな人って、消されました。で一応 YouTube の今回来てた警告のヘルプも見てみたんですよ、うんうん、内容としては、動画スパム、何度も投稿される、繰り返しが多い、あるいは不特定多数に向けたコンテンツで次のうち一つ以上を行うもの。これはちょっと前に話題になってたのは、ゆっくり実況チャンネルってたくさんあるじゃん。あー、でそれがみんなゆっくりの顔を出して動かして、うん、同じ声じゃんみんな。そうだね。だそれが同じ動画って判断されて、まあ、削除されるっていう事件があった一つだね。一つだね。で次、視聴者に何かを見せると約束しておいて別のサイトに誘導する。それか。でもな、でも動画内で一つも公言してないんだよな。そうなんよ、動画内では別にそのことに誘導はしなくて、概要欄にリンク貼ってあるなんて一つも言ってないし、動画で。そうそうそう、概要欄に一応公式サイトはこちらで、その一番くじのタイトルとその URL を、まあ、分かりやすいように載せてるんだけど、強いて言うのはこれ、すぐにお金を稼げると視聴者に約束して YouTube のクリック数、視聴回数、トラフィックを獲得する。それか。有害なソフトウェアを拡散させるサイトや個人情報を収集しようとするサイトなどに悪影響を及ぼすサイトにユーザーを誘導する。それ冗談でもこれかって言えねえよ、うん、一番クズのサイトなんだから。まあ、ただ、まあ、僕ワンチャンこれかなって思ってんのは、うん、YouTube の認識上で間違ってそう認識されたのか、あとあのサイト一応位置情報収集して、あ、自分の近くのお店を割り出す機能があんのよね、うん、なるほどね。だから誘導先のサイトが位置情報を取っとるって結構重い情報だから、うん、それでもしかしたら判断されちゃってたのかな、なるほど、というふうにも思ってます。誤解を招くメタデータやサムネイル、タイトル、サムネイル、説明を使用してコンテンツが別のものであるようかに見せかける。めちゃめちゃにハンターハンターの一番口引いてるだけです、うん、これ違う、詐欺、現金のプレゼントを提供するコンテンツや一攫千金スキームまたはネズミ講に勧誘するコンテンツ、これと同列の扱いなんです。
どうも皆さん、一番くじの公式サイトがですよ。許せない。まああとはまあよくあるコメントスパムだったりとか、コメントの繰り返し、あとは他人のものの無断転載してないんだよね、うちら。そこ厳しくやってっからね。だからね、僕はこればっかりはね納得いかない。で、しかも YouTube に問い合わせしようとしても、なぜかリンクがエラーで飛べない。もう問答無用で概要欄だけ削除されてんのよ。概要欄だけ削除される事態何いやもうだからね、まあちょっと皆さんね、うちの一番くじ動画ってそのラインナップ紹介の時にラインナップの画像がね出なくて、まあその点はね正直、まあ、見にくいって感じる方もいらっしゃると思うのよ。まあたまにコメントでもラインナップの写真載せてくださいよみたいな言われる時もあるんだけど、今ね改めてここで公言させていただくのは、僕らは一番くじさんとお仕事とかをねしてるわけではないので、載せれません。そう、載せれません一切。あれはもう一番くじさんのサイトの利用規約にも厳しく記載されているので、僕らがそれを載せることはないです。 100% できません。はい。でも一応今回の概要欄に記載している方式、一番くじの URL からみんなで確認してくださいって言ってる動画はあるんだけど、それが NG じゃない場合は今後もその方式を続けていきます。でもそれが NG だった場合は、まあ、一応ね今ちょっと問い合わせも別のところにさせていただいてて、判断仰いではいるんだけど、喋り方買ったいただいてて、うちら謝罪動画上げとるみたいやん。そうだな。何も悪くないんだよ、うちら。いや、わかんないよ。今んとこは何も悪くないと思ってる。わかんない。もう YouTube 的には一番くじの URL だから、絶対にダメっていう何かがあるかもしれん。確執があるんかな。かな。YouTube 一番くじ出しましょうって言ったら断られたんかな。あーね。え、出しとるよね、でも。YouTuber さん一番くじ。YouTuber でしょ、うん、YouTube 一番くじじゃないじゃん。まあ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 、それさておき。まあ今ね、他のところにちょっと一応確認もしてみてはいるんだけど、今後、まあより動画がちょっと見にくくなる可能性もあります。現状、ハンターハンターの動画は概要欄から URL が消えてるので、気になる人はね、自分で検索してラインナップ見てね。いやー、やっぱさ、いにしえの言葉でさあるのよ。やっぱ YouTube って Yahoo じゃなくて Google なんよね。ああね。で、いにしえの言葉には GGRKS っていう言葉があって、うん、まあ、これどういう意味かっていうと、つまりググれ貸す。いやでも視聴者にそれ言えんよね。自分で調べろバカっていうあれがあるんだよね。それが YouTube くんの意思ってこと？そういうこと。やっぱ Google くんが親だから、うん、Google カスを浸透させて、もっと Yahoo じゃなくて Google をこう浸透させていきたいっていう意思のもと、こういう風にうちらはさせられたのかもしれない。許せねえ。だとしてもスパムと同じ扱いだけは僕は許せないね。大真面目にこっちコンテンツ作ってんだからさ、もうちょっと優しい言葉使ってほしいよね。あー、ググってこればとか。そうそうそうとか、あのこの動画の概要欄ちょっと大丈夫そうみたいな。君それやってないこれ AI だけどこれ大丈夫そうみたいな感じで言ってくれればいいんだ。そう、 AI がね意思持った時はそれぐらいの言葉で使ってほしいよね、うん、使ってほしい。今回みたいにさ、うん、警告、あなたのコンテンツは削除されました。私てっきりハンターの動画消されたのかと思ったもん。消されたんかと思った。したらまさかのみんな概要欄で URL だけ消されたよ。どういうことだよ。な、何これ、僕 URL 間違ってた。いや、めっちゃね、一番くじドットハンターハンター4って書いてあったよ。難しいよな YouTube ってって思ったわ。まあでも一時期さ YouTube のさ5番めっちゃされたみたいな VTuber さんの人とかいたじゃん。そうね、たくさんいらっしゃったね一時期。こういうことが急に起こったんだろうなって思うとマジでガクブルだよね。ちょっと本当に怖い。怖い。そう考えると。しかも僕らなんて収入源がなくなるわけだからね。 YouTube だけだし未所属ですから後ろ盾がないんだよね。まあ一応あるっちゃあるけど、そう、まあほぼないと言っても、うん、過言ではないか。うん、だからまあそう考えると本当にいつ何があるか分かんねえ世界だなって。そうだよ、 Google の AI の機嫌によってうちらは生きていけるかそうじゃないかが決まってしまう。決められちゃう。恐ろしい世界だよマジで。でも URL だけ消すっていうのも優しいけどね。いきなりね、動画バーンよりはね、そうマシではあるけど。で、YouTube って動画削除されたりすると規制がかかったりするの。生配信ができなくなりますとか、しばらく収益つきませんとかね。そう、とか、うん、そういうのはあったりするんだけど、そういう制裁措置みたいなのはなかったです。君らもしかしたらこれスパムって認識してない可能性あるから一応消しといてよみたいな通知ではあったから。だから彼からしたら優しさだったんだよね。そうそうそう、わかんねえか、まあ、とりあえずいじっとくわ概要欄ぐらいの多分向こうの気持ちだったんだけど。でもあれだよ、みんなそれ間違ってるよって私たちから教えることは絶対できないんだよ。そうよ、一方的エラー、聞こえない、再思考、聞こえない、犬が超えてる、再思考の画像が出てくる。まあてな感じだね。まあなんで皆さんね、あのうちらのくじ系の動画が若干見にくい理由と、ハンターハンターの概要欄消えてんだけどやばいやばいっていう
う方がいらっしゃったら、いや、いる、絶対いる、ね、絶対いるよね、絶対、だってうちらの概要欄ファンいるもん、いるもん、一字一句変わってないか毎回チェックして書いとる人おるから、毎日一個ずつ変えようじゃねえかいるから、いるんだ、そういう人たちはうちらに DM と問い合わせメールめっちゃ送っとる大丈夫ですか、概要欄の URL 消されてましたよ、自分らで消した可能性もあるだろう、いや、だからそれが心配ない、あ、心配、一応ね、今まではずっと載ってたのに今回載ってないの怖いみたいな、まあ、そっか、まあそうなんよね、今までは載せてきとったからね、今までは、そうだよ、よくわかんないですけど、てな、ご報告でした。この髪型マジでむずい、5分でできる簡単ヘアアレンジ黙ってほしいかも、いや、めっちゃ好評だったよね、その髪型、そうなん、みんなにさ、やり方教えてほしいって言われたんだけど、私も人のやり方をこうやって見てやってるからさ、私がこういうやり方だよって言って動画で解説するのってさ、パクっとるみたい、めちゃめちゃに違うかなと思って、まあ、確かにな、ゼノン簡単にできてないしね、え、めっちゃ難しいよ、ちなみに私いろんなヘアアレンジしてきたけど、うん、その中でも結構トップ難しいだよ、これ、それこそ URL 乗っけたらバンされる、このチャンネルまでバンされたらうちら URL 載せること二度とできんかしら大丈夫そう、髪の毛ブチってちぎれるんよな、わかる、わかんない、解いた時にわかんない、さすがにそんな長くないから、あ、そうなんだ、見りゃわかるだろ、え、知らんかった、カードを見てもそんな長く見えない、僕の3倍ぐらいあるだろ、え、もっとそうなん、草もちみたいだよね、なんかその結び方、え、どういうこと、さっきみたいにここでもう一個縛っとったじゃん、うん、こう中ほどで、草餅見たくない、草餅って何、草餅知らんの、私あんこ嫌いだから、いや、桜餅の葉っぱって食べていいのかダメなのか未だによく分かってないもん、え、僕は食べる、あ、草餅じゃない、笹餅かも、これこれめっちゃ笹餅だわ私の髪型、ちょ、みんな笹餅で調べてみて、画像乗っけろよ、それぐらい、乗っけれんだろ、あるだろ、フリー素材であるかな、あるだろ、フリー素材であったら乗っけるわ、笹餅あるだろ、それぐらい、え、でもやっぱフリー素材の画像もスパム扱いされんの、される可能性はある、こんな世の中だから、はい、待って、櫛どこ行った、いや、2秒前、ええ、あ、ここにあるんだけど、え、なんで、あ、そうだ、フリー素材サイトの画像が無断転載で思い出した、知ってる、やばくない、めっちゃ怖いよね、あれ、ね、そのニューロ光っていうめちゃくちゃ有名な回線会社があるんだけど、そこの広告で出してた画像がとある S さんのイラストの色味を変えて反転にして切り抜いた画像だったんだよね、そう、まあ、でもそれは実際にどこから持ってきた画像かっていうと、月額費とかを支払って画像をねダウンロードできるサイトがあるのよ、で、まあそれが一応フリー素材サイトっていうことで、まあ、ゼノフォンもね利用してたりするサイトがあったりするんだけど、まあ、うちらが使ってるサイトじゃないよ、そう、僕らが使ってるサイトではない、海外のサイトだったらしい、うん、今回のはを使用して広告を作ったんだって、そう、だから有料サイトから引っ張ってきた画像が一産の無断転載だったんだって、そう、やばくない、やばいよ、有料とはだよね、そう、で、それでさ、ニューロ光もさ、ニューロはやばいみたいに言われるわけじゃん、そう、え、それさ、やってしまっした人っていうかな、うん、別に悪いことしてない、してない、してないよね、してないんだけど、でも結果的に寝が、そう、寝がすぎるよね、し、まあでもさ、謝らんわけにもいかんじゃん、うん、石さんにこの広告を作った側としてはこちらの調査不足で申し訳ございませんっていう気持ちだし、でも多分石さんも分かってらっしゃると思うけど、本質的な問題ってそこじゃないよね、え、そう、もっと悪いんって、その画像フリー素材サイトだし、さらにもっと悪いんって、そこにフリー素材として提供した人だよね、で、その人に仮にお金入ってたりしたらさ、やばくない？やばいよ、絶対許されることじゃない。でも S さんはもともと結構自分の絵がそういう風にされてたらしい、ああ、無断転載されまくってた、うん、らしい、恐ろしい世の中だ。一応でも僕ら使ってるとこは日本のめちゃめちゃ大手サイトだから、さすがに大丈夫だと思うんだけど、これ笹餅、美味しそう、この笹餅に串を刺すんですね、 U 字ピンってぐさっと、はいはいはい、はい、U 字ピンを刺したら、この U 字ピンをここの、ここの笹に刺します、こうやってぐさ、笹か、はい、はい、で、これで1リボンできた、すごっ、したら、この上の笹に U 字ピン刺します、もう一回刺します、裏から刺すのよ、これ、裏から、で、裏に引っ張ってさっきの後ろに、待って、こっちがこれで完成した形も笹餅っぽいよな、じゃあこれ笹餅ヘアにする、うん、笹餅ヘアにしよう、これ OK OK
けなわけあるか。いや私はねイラスト提供もしてもらってるじゃんゼノプロって、うん、S さんからで結構いろんな方から送られてきたりして使ってくださいって言われたりするんだけど書いた証拠ない人のやつは、うん、どんなに上手くても使わないようにしてる。ちょっとね何があるか分かんないもんね。分かんない。一応下書きいただいたりとか、そうメイキングだったり その人の別のイラストもらってで、しかもその人のアカウントちゃんと見に行って私、うん、本当に絵を開けてるアカウントなのかって、ねはいはい、見に行ったりして使わせていただいてるからゼノプロの絵師問題はねおそらく大丈夫だと思 そう、ね、うんだけどたまにやっぱいるのよ。あそうなんだ。本当に絵師さんのやつを引っ張ってきてサインのとこ白く消して自分で描きましたってそれは怖いね送ってきたり、あと本当にアニメの画像を Google で引っ張ってきてガシャガシャの画質のやつを自分で描きましたって送ってくる人がいるんだけど、本当に君たちは何がしたいんだいって思う。あのねバカやってること非常にバカ。それはそうよ、まあ、僕らもでもそういうのに引っかからないようにはマジで気をつけなきゃなって改めて思った。そうだね。その事件を見て誰もうちの視聴者も僕らも気づいてないだけでやられてる可能性もあるわけだし、まあ、ちょっとね要注意ですねって話だね。なるほどね、うん、みんなもね気をつけてね。そうだよ。なんかフリー素材ですって言ってアイコン配ってる人もその人が書いたとは限らんからね。そうそうそう。みんなネットの言葉はね100で信じたらダメだよ。だって私が言ったこともみんな全部100で信じちゃうから心配だもん、うん、あ嘘ついてるのに。明日地球滅びます。あらしいね。しかも僕の手によって。あーそうなんだ。あれポタちゃんだったんだ。そうアンゴルモアの大魔王として。誰え、なんかアンゴルモアってめっちゃ弱かったくないあれいやえ、なんか私昔戦ったことあるから。あーだよね。クソ弱くなかったっけ。ゼノンがまだゼウスだった時。お前言うなよ。お前それだけは言うなよ。ゼノンのゼはゼウスのゼっていうのなんでバラさん隠しとったんに今まで7年間ごめん。いやごめんですまんかも。ゼノンのゼはゼウスのゼ。ちょっとあっゼノンのノはヘラのノゼノンのンは和音のンじゃ最後なんだそこだけは最後なんだ。全てであり終わりであった。おっじゃ面白い顔しとるかもしれんけどあんま映ってない。うざ。あんま映ってないかも。化粧ポーチあるからあんま侵入できんの。今日もこの髪型難しい。安定しない。このリボンでごまかすんだ。うん。いて。はい。こんな感じでした。はい。おつプロ。みんなも気をつけようぜ。僕も気をつけます。